船橋市役所の1階ロビーです。船橋市障害者週間の記念事業で、障害者の方々が作った作品が様々展示されております。で、本日2023年1月の20日金曜日なんですけど、この展示会来週の月曜日、つまり23日の月曜日までですので、23日に船橋市役所に来られる方はぜひご覧ください。私がいつもお世話になっています日向ぼっこの方の作品も展示されております。ただこの後も障害者関係の展示が続くということで、ぜひ1階のロビー市役所に来てご覧いただければと思います。